はい、こんにちは、テイガールです、今回ご紹介するトイガンはこちら、丸善さんの APS-3 リミテッドエディションとなります。こちらの銃はですね、競技専用銃ということで、サバイバルゲームとかに使うような銃ではなくてですね、私もちょっとですね、触るのが本当初めての、ものなので、ちょっとですね、あまりいいレビューができるかどうかというのはわからないんですけども、まずですね、お値段の方は 41,900円となっております。早速開けていきます。はい、でこちらのですね APS-3 は今回ですね私が購入したものではなくて、お借りしたものなので、すでにですねちょっとノーマル状態ではない部分があります。サイトとかも変わってるんですね。なので、完全な新品のレビューということではなくて、お借りしたもののレビューというような形になってしまいます。はい、それではちょっとですねまず持ってみますけども、重いですね、意外と。重さの方はですね、968g あります。ただですね、いろいろいじってあるので、それで重さがですね、変わっている可能性はあるということですね。はい。なかなか見た目がかっこいいんですよね。はい、それではですね、ちょっと各部の方じっくり見ていきますけども、まあ、こちらフロントサイトですね、こちらの方がすで、にですね、カスタム品に変わっているということで、まあ、3.0、この幅ですね、幅がですね、いろんなのが選べるようになっているということですね。それからリアサイトの方がですね、すごい大きなものがついていまして、これはですね、ちょっと軽く試写してみたんですけども、やっぱかなり狙いやすいですね。それからここのダイヤルですね。このダイヤルでリアサイトの上下の調整ができます。それからこちらのダイヤルで左右の調整ができます。はい。で、材質の方なんですけども、まあとにかくですね、金属部分が多いですね。ここもちろん金属で、ここも金属。ここがですね、エアを圧縮する部分ですね。で、このレバーも金属ですね。はい、それからこれが、私もちょっと詳しくないんですけども、これが、なんていうんですかね、コッキングのハンマー的な役割をするのかな、要するにハンマーを起こす的な役割をしているのかなと思います。まあ、要するにこっちの方でエアを圧縮してこっちの方で撃つみたいな感じじゃないかなと思います。はい。でトリガーの方はこういう幅広タイプのものがついてますね。でここにある小さなボタンなんですけど、これがセーフティーですね。これがこちら側から押して赤いのが見えなくなると、安全状態で、こちらの方から押し込んでここが赤く見えるときは発射できる状態ということになっております。はい。でこちらの方がですねマガジンになっておりまして、ここから一応このような形で外せるんですけども、マガジンはですね基本的にあまり外す必要はないのかなと思いますね。ちょっとこのようにつけた状態で、はい、このレバーですね、このレバーを後ろに下げて、ここの一番後ろまで行ったところで引っ掛けられるようになってるんですよ。でここで引っ掛けて、ここから弾を入れます。で5発入れて、相談数5発なんですけども、5発入れて、あとはこのレバーを下に下げておけばですね、 BB 弾が押し出されて5発撃てるということですね。なのでわざわざこれを外して入れなくてもいいのかなと思います。はい。それじゃあちょっとトリガープルの方、ご覧いただきますね。まずこれをですね、ここまではカチャッと上がって、そこからちょっと重くなるんですけど、そこでどうも中の方で、要するにハンマーが起きてるような感じじゃないのかなと思います。で、ちょっとトリガー引いてみます。遊びがですね、このぐらいなんですよ。ほんのちょっと前の方の遊びですね。で、前の方ちょっとだけ遊びがあって、もうこれで落ちる感じなんですよね。今のちょっと見えましたかね。これがここまでは軽くこういきます。普通に。で、ここからちょっとだけこう重くなります。で、戻して空打ちになるんですけども、ほんのわずかな遊びがあって、で、これで落ちます。なので、ストローク的には遊びの後ですね、もう1ミリから 1.5 ミリぐらいの間ぐらいかなという感じはします。でここの、おそらくネジを緩めることによって多分トリガーの前後を調整できるのかなと、見た感じそういう風に見えますね。はい。ちょっと人のものなのであまりあちこちいじらないようにしようかなと思っているので、今回はちょっと曖昧なんですけども、見た感じそういうことかなと思います。
はい、それからですね、このグリップなんですけども、まあ、これも見れば当たり前のことなんですけども、完全な右利き用で、左手で握るともうこれはですね、ちょっと絶望的な握りづらさですね。ちょっとこの状態のままで左で使うっていうのはもう不可能です。左利き用のものが売ってるらしいので、それに買い替えるしかないですね。で、このように持った時に、ここの部分ですね、ここの部分が自分の手に合うように、このネジを緩めてですね、これを、まあ、要するにこう上下、それと少しこう角度も変えられますので、まあ、こう握った時にこうピタッとくるようにすると、手を伸ばした時にですね、打つ時にですね、本当にブレが少ない感じがします。はい、でこちらの銃の弾の撃ち方なんですけども、先ほど言ったこのレバーの操作ですね、これを一番上まで上げた状態で、このレバーを下に落としてですね、一番前まで持ってきてガチッという感じで、圧縮します。圧縮した状態になったら、この立てておいたこの蓋をパタンと前に倒すことによって、弾が一発だけチャンバーの方に送り込まれると、そういう仕組みになってますね。はい、それではですね、今回はこちらの APS-3 を使って、ちょっとですね、最近ハマっているブルザイマッチ挑戦してみたいと思いますので、そちらの方ご覧ください。はい、でちょっとですね、的の方を、少し変えてみました。前まではこの紙を打っていたんですけども、同じところに何発も当たるとですね、ちょっと穴が大きくて紙が切れてしまうというようなことがあったので、この部分くり抜いてですね、書いてしまいました。もうこれの粘着シートの裏側にこの同じ大きさの丸を書いてますので、ピタッとくっついたところがその点数ということでかなり分かりやすくなってます。ただですね、このやり方をしてしまうと前半5発と後半5発を本当に投資でやってるのかっていうことがですね、疑わしくなるので、途中の休憩の時間をですね、特に何分とかではなくて、5発打ち終わったらもうすぐに次の5発打つような感じで、ほぼ休憩なしみたいな感じで、やるような形にします。なので、ノーカットでお見せしますので、ご了承ください。はい、それではですね、APS-3 を使った初めてのブルザイマッチ、打ってみたいと思います。はい、それじゃあ後半5発いきます。
はい、というわけで前半が48点、後半が37点ということで、トータル85点ということですね。今回のやり方ですと、ちょっとですね、前半と後半でインターバルをあまり取れない関係なのと、あとですね、今まで いつも使ってる銃と違って重さがですねかなりあるということで、前半がですね10点に4発入っているにもかかわらず、後半の5発で1回も10点に入れられないっていう、やっぱりですねちょっと重さのせいでプルプルしたのかなという部分はあります。はい、それとですね、このグリップの角度なんですけども、すごく寝てるんですよね。なので、今まではデザートウォリアーで挑戦するときは軽く肘を曲げて打っていたんですけども、この角度になると肘を曲げるとですね、上を向いてしまうので、どうしても肘を伸ばすより他ないんですね。なのでちょっとやっぱり射撃姿勢が今までと全然違うというようなことで、点数をまとめきれなかったのかなと思います。それにしてもですね、命中精度の方はやっぱり半端ないなと思いました。打っていて、いつも5点圏よりも外に出てしまうことをすごく恐れながらやっているんですけども、5点圏より外に出る感じは全くしない、そんな感じがします。はい、というようなわけで、今回はですね初めて APS-3 という競技用の銃でチャレンジしてみたわけなんですけども、もうちょっと練習すればですねいい点は出るのかなと思います。まあ、ただあくまでも借り物なので、まあチャレンジできたあと1回ぐらいかなと思っております。また次にですね、こちらの APS-3 でブルザイを撃った際には動画にしてアップしたいと思いますので、ご期待ください。はい、というわけで今回も最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。